はい、今日は私の好きなバンド The Offspring のトップ10を発表したいと思います。じゃあ早速参りましょう。まず第10位 She's Got Issues アメリカーナ収録、サビのイエーの部分がめっちゃ好き、ミドルテンポの明るいナンバー。第9位 What Happened to You スマッシュ収録、聴いてて気持ちいいリズム、乗りやすい陽気なナンバー。第8位 Cool to Hate イクセネイオンジオンブレ収録、一番ポップパンクな曲だと思う、歌詞が中3の時の僕に刺さりました。第7位 Gone Away こちらもイクセネイオンジオンブレ収録、作曲の背景が切ない、切なさとやるせない雰囲気が漂う、シリアス寄りだが重すぎない曲調。第6位ハンマーヘッドライズ&フォールエイジ&グレイス収録、ダークな感じでかっこいい、途中で曲調が変わるのが印象的。第5位ヒットザットスプリンター収録、中毒性やばい、歌詞が結構刺激的。第4位プリティフライアメリカーナ収録、歌詞が皮肉が効いてて面白い、楽しい曲調で聴きやすい。第3位 All I Want イクセネオンジオンブレ収録、疾走感がやばすぎる曲、短いが満足感十分。第2位 Can't Repeat Greatest Hits 収録、イントロからかっこいい、歌詞が深い。そして第1位は Self is Doom スマッシュ収録、ライブでも鳥に演奏される代表曲、めちゃくちゃお気に入りの曲です。ということで以上になります。ご視聴ありがとうございました。